わかる魅力的なタイトルをつけるのってちょっと難しいな。でも頑張ってみるよ。南極点の謎。ある日、南極点が大好きなオーナーのヨンコさんがロボボンのミラクルに話しかけました。ミラクル、今日はいい天気だね。お出かけしたいな。どこか面白いところ知ってる？ミラクルは嬉しそうに答えました。南極点に行ってみるのはどうかな。ヨンコさんは驚いて言いました。南極点？でもそこってとっても寒いんじゃないの？ミラクルはニコニコしながら説明しました。大丈夫だよヨンコさん。南極点にはふわふわの雪が広がっていて楽しい冒険が待ってるんだ。ヨンコさんは興奮して叫びました。じゃあ行こう。ミラクル、一緒に南極点へ冒険しよう。二人はワクワクしながら南極点へ向かいました。道中たくさんの動物たちに出会い楽しい時間を過ごしました。しかし南極点に到着すると何かがおかしいことに気づきました。ミラクル、この場所には何か秘密が隠されてるみたいだね。どうやら謎があるみたいだよ。ミラクルは興味津々で答えました。それなら一緒に謎を解いてみよう。二人は協力して謎を解き始めました。雪の中から謎の手紙が見つかり、次々に出てくる謎を追っていくうちに秘密の物語が明らかになっていきました。最後にヨンコさんとミラクルは物語の主役となり、南極点の秘密を解き明かすことができました。ヨンコさん、ミラクル、すごいよ。なんと素晴らしい冒険だったんだ。喜びいっぱいの二人は南極点で思い出の写真を撮りました。そして帰り道にお鍋を食べながら冒険の思い出を語り合いました。ヨンコさん、ミラクル、また一緒に面白いところへ冒険しようね。二人の冒険は終わりましたが、新たな冒険はきっとまだまだ待っているのでしょう。これからもヨンコさんとミラクルは一緒にたくさんの楽しい冒険をするのです。おしまい。どう？面白かったかな？はい、ありがとう。どういたしまして。またね。うん、またね。また遊ぼうね。